私は時々ここで海を眺める。すると戦争のこともあの大部屋のことも毎日の空腹感も少しは忘れられるような気がする。海のさまざまな色はなぜか私にはいろいろな空想を与えた。例えば戦争が終わり、平凡でもいい、どこかの小さな町でささやかな医院に住み、町の病人たちを往診することである。そうしたら私は田舎にいる父親と母親との面倒を見ることもできるだろう。海が青く光ってる日には不思議に一つの詩が心に浮かんでくる。羊の雲の過ぎる時、蒸気の雲が飛ぶごとに、空よお前の散らすのは白い白い綿の列。空よお前の散らすのは白い白い綿の列。